談寛大。どうもこんにちは、篠原です。今回ですね、超難しい難関大に、行くための、方法を話します。これですね、東大、京大、医学部、医学科、その辺ですね。まあ、センターで言うと偏差、まあ、85% は取らないといけない。偏差値で言うと、まあ、65ですね。偏差値65以上、河合塾で偏差値65以上ですね。真剣模試だとまあ75とか、それぐらいの大学に行くための方法です。これ2つしかないと僕思ってます。2つです。まず1つが、まあ、これはもうすごい簡単な話なんですけど、今超進学校に行っている、これが一番単純です。超進学校に行っていて、例えばですけど、毎年東大に、まあ、例えば、5人とか10人とか受かっているよっていう超進学校に行っている場合は、その学年順位に入りましょう。これがまあ早いです。でまあこれ何がいいかっていうと、周りから頑張ってるねって言われるし、あいつは頭いいって言われてホクホクしながら成績上げれるんですよ。で多分超進学校に行っていたら、まあ同級生もね、その頭いい人が多かったりするんで、こうライバル意識を持ってやれると思うんですっていう中で、こう勉強頑張っていってのし上がっていってってやれるんで、非常にこう楽なんですよね。何も考えなくていい。学年順位をとりあえず上げることだけ考えてがむしゃらにやっていけば、受かってしまうのであればそれだけやるというのが、まあ、一番楽かなと思います。ものすごい進学校に行っている場合です。でそうじゃない場合、そうじゃない場合が厄介で、これ自分でやるしかないです。で、これね、自分でやるってなった時に、いや自分でやるのちょっとしんどいなと、不安やなってなって、大体ですけど、その大手予備校みたいなとこ行き出すんですよ。ところが大手予備校って、僕自身その教育業やっててわかるんですけど、いろんな人の話も聞くしね、僕何百人と電話相談とか受けてるんでわかるんですけど、別にそんな大したことやってないんです。どんな大手でも、まあ、一番いい予備校は河合塾です。僕の知ってる限り一番いい予備校は河合塾なんですけど、それ以外のところは、まあいろんな話聞く限り、まあ、いいところもあるかもしれないですけど、まあそんなこう劇的なっていうことはそんなにないと。でなった時に塾行こうとするとどうなるかっていうと、めっちゃ金かかる割にあんま上がりません。上がる人もいますけど、それは純粋に勉強時間増えたとか、あるいは自習室を使ってるから、その自習室にいる間その何こう周りの環境的に上がったとか、あるいはたまたまとかっていうことで、基本的にはなんでしょう、あんま塾とかっていう話じゃなくなってくるんですよ。で何をしないといけないかっていうと、考えてやらないといけないんです。考えてやらないといけない、まあ、僕の中で何回も言ってる言葉で言うと、戦略的にやらないといけない。で、これどうやるかっていうと、基本的に、文系理系問わずなんですけど、高1のうちに国語を終わらせます。高2のうちに基本的には英語を終わらせます。高3で、まあこれ文系だったら社会、理系だったら理科をやります。数学どこに入るんだって話になるんですけど、数学は、高2の時に文系数学の範囲が終わると思うんで、文系の人はここで数学が終わり、まあ文系数学ですね。で理系の人も 1A2B までは高2のうちに固めてもらって、で高3で理系数学のところをやるというのがいいかなと思います。で理由を話します。まず超難関大とされる東大、京大、医学部、医学科、その辺になってくると、まあ、東工大は除きますけど、国語いるんですよやっぱり。で、正直言って国語が一番早く伸びます。ちゃんとした人に教われば、俺は上げてます。大体、高1でも東大の問題が解けてしまうんです。これ逆だったらないと思いませんか？高1で英語は解けないような気するでしょ、東大京大の。
高1で、文系あのその何数学とかあるいは理科、まあ、社会はちょっとオタクは別ですけどを除いたらそんなにできないような気しない、高1では。だけど国語はできちゃうんです。でこれ、ちゃんとした人に教わったら、半年あれば東大戦えるんですよ。特に現代文は戦えてしまうし、この現代文が読めるっていうことは英語も読めることにつながってくるんで、簡単な割に影響力がでかいんです。配点が低いからってないがしろにしがちなんですけど、これやると結構上がるんですよ。パッと上がると。で次英語なんですけど、英語じゃあなんで2番目にやるのか、これは正直どの大学も英語できないと難関大話にならないです。超難関大行こうと思ってる連中みんな勉強頑張ってます。みんな勉強頑張ってるもんだから、英語はみんなできるんです。英語って覚えがなんとかなるから、覚えがなんとかなるっていう科目で英語は結構みんなできるようにしてくるんです。あとどの大学もだいぶ配点が高い、基本的に配点が高いです英語は。だからとりあえずその英語っていうものを早めに仕上げてしまった方が楽です。だからイメージで言うと高1のうちにある程度国語を頑張っておきおいて、で高2からはダラダラ問題演習で、高2のうちに英語ガッと仕上げてしまってダラダラ問題編集、高3になるとねってやるのが基本的にはいいかなと思います。でその後数学、ここに持ってきてる理由なぜかというと、数学はですね、まあ好き嫌いが出やすいので、まあ人によっては例えば東大行きたいなと思ってるんだけど、まあワンチャン早稲田でもいいかな、社会も好きだしみたいな人は僕はこっち早めにやってもいいですよって言ってますが、基本的にやっぱ東大京大はもうね数学なんですよ。やっぱ数学ができると受かっちゃうというか、数学ができたらもう多少その英語はできないとか国語力がないとか全然取り返せちゃうんですよ。なんでしょう、そういうなんでしょう、点数の影響力が半端ないんですよね数学って。ガツンと取ってしまえるんで、英語とかでこう1点2点積み重ねてるじゃないですか、スペルミスしないようにとか一つの英単語を覚えてとか、こう和訳のテクニックとかでこう1点2点積み上げてる中、数学取ったら一気に20点バコーンみたいな感じなんで、やっぱでかいんですよ。で、超難関大行こうと思ってる人で特に理系の場合、高2の終わりの段階で文系数学だったら取れるという状態にしておかないとこっからちょっときついです。というのも、これが重いんです。難しい大学のこれって本当に重くて、量も多いわ、問題も難しいわ、もうねひどいもんなんですよ。難しい大学の理科って本当に難しいんです。だからこれに時間割きたい。で文系の場合やっぱねなんだかんだ時間これかかるんですよ、これが。であとまあ、これもかかるでしょう、文系数学も。で大学によるけどここあたりがそのライバルが帰国子女だったりするんです。その超難関大って僕のその京大行った時も何人もいました、帰国子女ね。8歳までイギリスおったとか5歳までイギリスおったとか、小学校内でずっとアメリカだったとか、手やつらとこれで勝負するんですよ。もう絶対負けるじゃないですか。こことかこことかここで取り返さないといけないじゃない。ってなった時に、すごい大変なんですよ。で、もう、まあ僕自身ね、京大にいて分かったんですけど、やっぱね、すっごい難しい大学の文系に行こうってやつって、まあ理系でも戦えるぐらい、やっぱここがいいって人多かったです。もともと。なので、もうね、ライバル強いんですよ。だから、まあこの辺全体的にブラッシュアップしないとすごい高い、本当に高いレベルでの戦いになってくるんで、文系だから理系より簡単だろうと思ってたら大間違いです。で理系は理系で異様にこれが大変なんで、本当に理科大変なんですよ。高3のその1年間はもう理科と理系数学に捧げるぐらいの気持ちでいないとやっぱきついです。
超難関大っていうのはね。だから、まあ、そういうつもりでここやられた方がよろしいかなと思います。で、考えるとこれをさ、そのちんたら高2高3でやってるようじゃやっぱりってとこなんですよ。やっぱ高2高3でそのね、まあもう一回古文単語を覚えましょうとかやりもあるかなっていうところなんですよね。基本的に、まあ、ここはまあなんでしょうね、早めにケリをつけて早めに次々と行くと、はっきり言うと京大の現代文は難しいです。でも東大の現代文はすっごい簡単なんですよ。誰教えても半年でできるようになるんです。東大はものすごい簡単なんです。あそこは東大は簡単です。でも京大は難しい。だからこそ早めにやっておかないといけないっていうところなんですよね。はい、ということで、ものすごい難しい大学の進学する方法について話しました。特にですね、今高1生だよっていう人、受験制度変わって大変でじゃないですか。特にここがねどうなんねんと思って不安だと思うんですけど、早めに英検ね、英検取っておきましょうね。はい、っていうことでした。今回のこれ以上です。ご視聴ありがとうございました。